ボワンボワンってなるのは自分の体内エネルギーの場合があるっていう話を聞いたんですけども、そのじゃあその自分が今ボワンボワンなってるのは体内エネルギーなのかそれともちゃんと霊気とつながったのかっていうのがやっぱ分からないじゃないですか。それはこう何回かやってるうちにあこれ霊気とつながったわとかあこれは自分の体内エネルギーやわっていうのが分かるようになってくるってことなんですかね。うん、自分自身では私の体感では、うん、どうだろうな、今どうやって私確かめてるかな、自分で自分にこうやって見てるかな、まるで他の人の手が当たってるかのような、うん、そしたら、うん、今の私はあこれ霊気霊気とか、うん、これ霊気とだいぶちゃうエネルギーとかは分かるんです、うん、あとはまあ他の人から、うん、まあ、手当てしてもらった時に、うん、ちゃんと霊気が流れてはるなとか、うん、この人霊気流れてへんな、この人の気やなとかは、うん、区別はつくんですよね。最初は分からない、うん、最初全然もう、うん、全然区別つかなかったですね、うん、でもまあ、うん、そうだな、最初のうち分からなかったら分かりたいって思うのはまあ人情で、うん、気持ち分かるんですけど、うん、心地よくなれるかどうかで判断してもらったらいいかも、うん、特に自分で自分にセルフヒーリングをした時に、うん、まあ、最初やりだした直後は、うん、多分そんなに気持ちよさがないかもしれないけれども、うん、だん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 この手の方じゃなく手が当たってる側に意識向けながら、うん、あ気持ちいいわとか、うん、ここはそれほどでもないなとかここの方がええわとか、うん、このやってるうちに、うん、なんかこう心地いい感じの温泉旅館のね露天風呂にね、うん、もうそれも自分が大好きなちょうどいい温度の露天風呂に浸かってるかのようにね、うん、ボワーンってこうね、うん、なってくる時があるのよ。それは体内エネルギーでやってる時には感じないものなんですか、心地よさっていうのは。感じる時が、うん、あのだから体内エネルギーであっても、うん、ええねん、あ最初のうち、うん、ごめん、めっちゃ誤解を招くような表現してますけど、うん、あの自分自身が楽に、うんうんうん、心地よくなり、うん、穏やかになったり、うん、心がちょっと前向きになったり落ち着いたりとか、うんうん、ああ気持ちいいな心地いいなって思うのが目的でやってるわけ。ああそうか、うんうん、なるほど。この目的が達成できたら、うん、あの純粋な霊気エネルギーなのか、うん、多少周波数が狂って、うん、チューニングがきっちり合ってないよ、うん、だろうが、うん、私の性格的には、うん、目的が達成できてたらいいんじゃないかって思って、うん、そうか、うん、なるほど、うんうん、ほんでだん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 上手になってくるのよ、うん、なるほど。やっぱりでももう分からないなりとにかくやってれば続けてコツコツ続けてればそのうち分かるようになるよみたいな。そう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 、うん、だから逆にねこう5分10分やっても、うん、なんかあの乗らへん日ってあるはずなんです初心者の子で、うん、もうそろそろ15分ぐらい経ったかなってチラッと時計見てまだ5分やんみたいなとか、うん、あこれ終わったら何しようかなあれしてあれしてあ買い物にも行かなあかんしってこう頭がもっと忙しくなって、うん、なんかこう落ち着かなくて、うん、早く終わらへんかなみたいな、うん、で20分やるとかって決めてやってんのに、うん、まだ15分まだ18分こんなモードの時はうまくやれてないです、うん、だからもうやめて切り上げて、うん、他のやらなあかん用事に行った方がいいと思います、うんうんなるほど、うん、最初のうちはそこをバロメーターにしてほしい、うん、だからボワンと気持ちよくなったり、うん、頭が忙しく思考してたのが病んできて、うん、ちょっとこう物を考えにくくなる、うんあのうん、お風呂で長風呂してたらさ、うん、もう難しいこと考えられなくなってくるやない、はいうん、あの感じになってきたりあるいは眠気が襲ってくるとか、うん、そういう時はうまくやれてます、うんで特にちょっと知らない間に疲れが溜まってる時は眠気襲ってきやすい、うんまあ、寝れそうやったら5分10分でも横になって、うん、寝てもらったら最高にいいと思うんやけども、うん、この辺をバロメーターにしてほしいんですよ、うん、自分の心地よさで心地よくならなかったらうまく霊気とその時つながれてないから、うん、もうその時は切り上げてっていう感じです、うん、はい
分かりました、これでいいかな、うん、はい、めっちゃ分かりました。でね、やっぱね、半年も続けてると、うん、あ、これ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 が霊気の感じっていうね、うん、この霊気の感覚が分かってくるんですよ。あ、そうか、うん、そうすると、うん、例えばアチューメントを受けてないような人から、うん、なんか何でもいいや、うん、こう手を置いてもらう、手当て療法じゃなくても、うん、マッサージでも手が触れるようなことをしてもらった時に、うん、あ、全然違うって思います。うーん、まあ気があまり出てないなって感じるかもしれないし、うん、出てたとしても霊気じゃない、うんうん、感じとか、うん、だんだん違いがこう分かってくるんですよ。楽しみ、うんうん、楽しみにしながら、はい、面白がってやってもらったらいいかな、うん、はい、じゃあそれを楽しみにやってみます、はい、ぜひぜひ。今日の内容いかがでしたか？よかったらね、あのいいねを押していただいたりとか、チャンネル登録していただけるととってもとっても嬉しい。それからね、霊気はやっぱりね、体験体感しないと、うん、上達しないですし面白くないです。なのですでに霊気を学んでらっしゃる方はうちの練習会来てください。どこのスクールの方ももうごっちゃ混ぜで一緒にワイワイやってますから大丈夫です、大歓迎です。それからね、霊気に興味がある人はね、騙されたと思ってアチューメント講座初級来てみてください。全国各地でやってます。最後に、それも迷うなっていう人はね、あの LINE アット登録してください。 LINE 登録よろしくお願いします。タイトルのところをねタップすると、いろんな詳細、今お伝えしたようなこと詳細出てきます。ぜひ見てください。よろしくお願いします。またです。